はい、玉川習字教室の玉川雄吾です。はい、今日はですね、日本習字9月号よりですね、小学4年生のですね、こちらの課題、月が出た、こちらをですね、書いて説明をしていきます。はい、今回のですね、課題はですね、折れというのはこの曲がる部分ですね、ここですね。横から縦への折れと縦から横への折れ、この2種類のですね、折れがあります。折れではですね、支出と同じ向きで筆を止めます。そして筆を止めてからですね、方向を変えて筆を運んでいきます。そういった書き方をですね、学んでいきましょう。またですね、月の1画目、この払いのです、左払いですね、左払いの方向に注意して払っていくということ。そしてですね、このが、た、この斜めに行くですね、この筆の方向、はい、そのですね、書き方にですね、注意していきましょう。はい、それではですね、一文字ずつ説明をしていきます。はい、最初にですね、この赤手本の書き方、裏面のですね、赤手本の書き方をですね、よく読んでからですね、練習をしてください。はい、まず月ですね。はい、月1画目。はい、縦にまっすぐ、この横の線のところに来たらですね、徐々に左に払っていきます。はい、そして2画目。はい、右上がりで、ここ転折、折れですね。はい、斜めに入った筆がそのまま斜めで止めて、で、またですね、ちょっと軽く筆を持ち上げてからですね、押さえ直してから縦にまっすぐ。はい、この羽。はい、後でですね、書き方を示しますので、よく見てほしいんですが、ちょっとですね、筆の腹だけをですね、中に入れてから払うという書き方をします。はい、3画目、4画目、右上がり、はい、この右上がりと同じ方向にですね、書いていきます。そしてここの間は同じに見えるようにですね、書いていきましょう。はい、次はがですね。はい、1画目、ここ右上がり、はい、長くしません。この中心の線のところに来たら曲がっていきます。次第に太くしながら、はい、縦に行って内側に入るようなですね、そんな書き方をします。次第に太くし、ここ羽ですね、羽、この月の羽と同じですね。はい、止めてから上に跳ねていきます。2画目は斜めにまっすぐ長く、はい、そして3画目、3画目のですね、この長さ、入る位置、そこに気をつけていきます。そしてここの間ですね、そこにも気をつけましょう。右上がりになったここの先ですね、から軽く腕を入れて長くしない、最後止めます。はい、点、小さく点を書いていきますね。はい、4画目は跳ねるんですよ、跳ねて5画目に行きます。はい、次出るですね。はい、1画目、まっすぐ下へ体で引いていきましょう。はい、2画目は斜めに押さえてから内側に入っていきます。で、ここ折れですね。はい、支筆と同じ向きで筆を止めて、で、先ほどの月と一緒ですね、一度ですね、筆の腹を持ち上げるようにして、といっても絶対に離しません。穂先はつけたままで押さえ直してから右上がりです。はい、3画目、ここは右上がりになっているようにですね、していきますので、2画目の上から支筆筆を入れて、そして内側にこれも入っていきます。はい、4画目ですね。4画目は逆に外に向かって筆を運びます。斜めに押さえて、はい、ここ斜めに止めて、そして筆を押さえ直してから右上がりに行きます。はい、5画目、はい、ここも外に行ってちょっと丸くしていく、ここはちょっと反らすような感じですけども、ここはちょっと丸くしていくような、そんなですね、形
形で書いていきましょう。はい、次、たですね。はい、た1画目、右上がり。あまり長くしません。2画目は斜めに長く、まっすぐですね、引いていきます。3画目、この中心の線の右側、中心の線のところからですね、右上がり、そして跳ねます。跳ねた先、ここ4画目。軽く入って次第に太く、ここは横に行くような感じで丸みをつけていきます。そして最後をしっかり止めていきます。はい、ここの間隔ですね、広さを保つようにしましょう。はい、それではですね、早速書きながらですね、説明をしましょう。はい、まず月ですね、画面、はい、斜めに押さえて、はい、縦にまっすぐ、ここの横の線のところに来たら徐々に左に行きます。はい、こうですね、2画目、はい、斜めに押さえて右上がり、ここで筆を一旦止めて斜めに獅子と同じ角度で止めます。で、押さえ直します。で、まっすぐ腕を運びます。これを体で引いていきましょうね。はい、ここに来たらちょっと筆を内側にこう腹を入れてからすくい上げるような感じで3画目に向かっていきます。向かった先、ここ、はい、同じ方向、2画目と同じ方向ですね、横画ですね。そして4画目も同じ方向、はい、間隔を同じに見えるように書いていきます。この跳ねる位置はですね、左払いよりも下にいきます。そこは注意しましょう。次はがですね、はい、右上がり、はい、この中心の線のところに来たら下に行きながら内側にこう入って止めてから跳ねます。こう上、はい、次は2画目、斜めに、この中心の線から左、中心の線より左から書き始めます。斜めにまっすぐ、はい、押さえます。次、3画目は長くしません、短いですね。はい、入る位置はこの右上がりの先、ここ、そして徐々に太くして押さえます。ここ、間隔広げていきましょう。はい、点ですね、1,2,3 で、こう、はい、がです。次、出るので、はい、1画目、はい、まっすぐ下へ体で引いていきます。はい、2画目、はい、斜めに押さえて内側に、はい、斜めに止めて、ここ斜め押さえ直します。そして右上がりです。3画目はこの2画目よりも上で内側に寄せていきます。こうですね、はい、あまり出すぎないようにしましょうね。4画目はこの折れのところの下から押さえて、こう外に行きます。ちょっと反るような感じで、ここ斜めに押さえ直してからまた右上がりです。5画目はちょっと丸みをつけるような感じで、こう、はい、でのでですね、次はたです。はい、右上がり、そして2画目は斜めにまっすぐ長くです。3画目は中心のところから右上がり、はい、押さえて跳ねます。こう跳ねてきますよ。こうで、軽く入って次第に太く横に行ってしっかりと止めます。はい、このようにして書いていきます。
はい、俺、横から縦、縦から横へというこの俺の書き方ですね。そして月の左払い、かの斜め、他の斜め、筆を運ぶ方向に注意してですね、書いていきます。はい、今日は以上です。